俺は今週このアパートの206号室に引っ越してきた。駅近で綺麗で家賃も安い、まさに完璧。最高の新生活がスタートしたんだ。はなんでおっさんがリードに繋がれてる。残さないで食べなさい。あれ、もしかして今週引っ越してきたお隣さん？ああ、はい、そうです。隣に住んでる佐々木です。旦那と息子と3人で暮らしてます。そちらの方は？ああ、これは佐々木家のペットのマロンって言います。ほら挨拶。あ、そうだ大塚くん、もう少し栄養があるもの食べないとダメだよ。え？最近カップ麺しか食べてないでしょ。なんでそんなこと知ってるんですか？なんでって、あなたがゴミに出してたじゃないの。美味しいよね日清。なんで今の人、こんなのが隣に住んでるのか。どう見ても普通じゃなかった。誰だあんた。隣の207に住んでる佐々木健太です。あいつの息子か。何やってんだお前。窓開いてたの見えたので、ついでにトイレお借りしてます。お借りしてますじゃねえよ。いいわけねえだろ、ふざけんな。ゴミ漁ったり不法侵入したり、お前ら非常識すぎんだろ。来い。佐々木さん失礼しますよ、お宅の息子。あ、大塚さん、どうしたのそんなに慌てて。いや、この部屋。お茶でもどう？いい茶葉を手に入れたところなの。ごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさい。あなた、この子が今週引っ越してきたお隣さんよ。よろしくね。なんだよここ。君引っ越してきた子だね。あなたは1階に住んでるあつただ。とりあえずついておいで。ありがとうございます。分かったと思うけど207号室の佐々木さんの家には近づかない方がいい。何なんですかあの家族は。数年前まであの家はどこにでもいる4人家族だった。4人？君が見たという壁に貼られていた青年はあの家の長男だった男だ。え？だったってどういうことですか？殺されたんだ。ペットにされてるあの男があの家族をめちゃくちゃにしたんだ。あの家族は被害者なんだ。そんな。やばい、佐々木の父親だ。俺のこと追いかけてきたのかも。どうしよう、あいつ狂ってる、頭おかしいんだ。もうダメだ、終わりだ。俺はあの人に殺されるんだ。初田さん、初田さん、あんなことして大丈夫なんですか？ああ、まああの家族の気候には慣れてるから。すごい。君は危険だから絶対に真似しないでね。頼りになりすぎだろ。それとさっきも言ったけどあの家族は被害者なんだ。ああ、それはどういうことなんですか？君が佐々木家の部屋で見た写真は佐々木隆之介。佐々木家の長男だった彼は殺されたんだ。殺された？もしかしてあのペットの男にですか？いや少し違う。あの男の息子に殺された。息子？
あのペットにされてた男は沢田。もともと205号室にいた男だ。そして沢田純という名前の一人息子がいた。沢田純。沢田純くんと佐々木隆之介は同級生で同じ学校。家が近いのもあって、もともと仲が良かったんだ。ただいま。純くんが遊びに来たよ。お邪魔します。ああ、じゅんくんいらっしゃい。そう龍之介が遊んでくれてありがとうね。純くん、後で一緒にゲームやろうね。いいか。あの番組面白いな。めっちゃ面白い。これ好きだわ本当に。そういえば純くん、この間のテストはどうだった？ああダメだよ。俺全然勉強できないからさ。追試だよ追試。これテスト範囲のノートをまとめてつんだけど見る？えマジ？お前のノート見やすいからよ。本当に助かるわ。しっかり勉強しないよ。ありがとうな本当に。まあ分かりやすくまとめてあると思う。お前本当最高だよお前。あの家族にもそんな時が。でも、そんなに仲が良かったのになんで？沢田の父親だよ。あいつのせいで純くんは変わっていった。いやー帰ってきたぞ。父さんいい加減この縛り外してくれよ。ああ外してくださいだろ。俺が会社でうまくいかないの全部お前のせいだから。お前がいるから何もうまくいかねえよ。金食い虫が。ほら晩飯だ。虐待？その家庭環境のせいで純くんは変わっていったんだ。そして純くんは狂ってしまった。ちょっと純君何するつもりだよ。話してくれよ。なんでこんなことするんだよ。一回話をしよう。いいよなお前の家は。はあ？幸せそうで目障りなんだよ。ちょっと純くん、純くん、純くん。友達だから分かってくれるよね。純くん。そんな。純くんは龍之介くんにガソリンを撒いて焼き殺した。現場には骨だけしか残ってなかったらしひどい。それで、純くんは捕まったんですか？い。いや、そのまま純くんは逃げて、未だに捕まってないらしい。そうでしたか。その日から佐々木家は狂った。そりゃそうだ。自分の息子が焼き殺されたんだから。そして沢田純の父親も同様にしておかしくなっちまった。罪滅ぼしのつもりなのか。あの家でペットとして飼われてるんだ。だからもうあの家族には近づくな。最悪だ。引っ越してきた隣の家でとんでもない事件起こってるわ。道理で家賃安いわけだ。隣の家行かれてんだもん。敷金礼金払っちゃったよ。どうすんのこれ。俺にできることは少ないけど、何かあったら俺に相談してくれ。津田君、ありがとう。その後も204号室の佐々木家のおかしな行動は続いた。深夜に壁を叩くような大きな物音がしたり、意味もなく通路に缶を並べていたり、ホストにいたずらをされることもあった。しかし事情を知ってる俺は佐々木家の家族を怒る気にはなれなかった。おかしくなったのは全て沢田家の父親と逃亡中の息子沢田純のせいだからだ。それよりも俺の怒りの矛先はペットとして罪滅ぼしをしている男沢田の父親へと向いていった。そしてある日俺は思わず声をかけた。あれどうしたの大塚君。何か用？用があるから声かけたんだよね。あ、そのペット可愛いなって。うんマロンちゃん可愛いよね。少しマロンちゃんと遊ばせてもらえたりってしますか？やっぱりダメですか？もちろんいいよ。でもちゃんと返してね。これは僕たちの所有物だから。はい。隣に引っ越してきた男だな。俺になんのようだ。やっぱり普通に喋れるんですね。あなたの息子がしたことは知ってます。あなたの息子は今も逃げ続けてますよね。本当はどこにいるか知ってるんじゃないんですか？知らない。
俺はあんたを見るとムカつくんです。あんたが息子に虐待をしてサイコパスに育て上げた。そのせいで何の罪もない龍之介くんが殺されたんですよ。それは違う。何が違うんですか？確かに俺の息子の純は龍之介くんを殺して逃げた。でも本当にサイコパスなのは龍之介くんなんだ。は？何言ってるんですか？俺はある時部屋にいる二人を見たことがある。ねえねえ、淳くん。君ってさ、僕の友達だよね。ああ、もちろん友達だよ。じゃあさ、これ飲める？いや、さすがにそれは。やっぱり友達っていうのは嘘だったんだ。いや、友達だけど。じゃあ飲めよ！やっぱり君は僕の親友だよ。龍之介くんは真面目でいい子を演じていた。でもその本性はサイコパスなんだ。そんな、龍之介くんがサイコパス？確かに純は龍之介くんを殺したのかもしれない。でもそれはうちの息子が狂ってるからではないんだ。息子はそうするしか方法がなかったんだ。殺さなきゃいけないほどに追い込まれていたんだ。息子のしたことは許されることじゃない。だから私は罪滅ぼしをしている。でもあの子だけが悪いわけじゃない。だから殺人犯でも何でもいい。だからあの子には逃げて生き延びてほしいんだ。純。はい。ちょっと待ってください。その写真に息子さんが写ってるんですか？ああ、もちろん。こっちが息子の純で、こっちが龍之介くんだ。は？どうしたんだ、大塚くん。こんなこと。あれ、大塚くんどうしたの？おい、どういうことなんだよ。あんたが佐々木家の龍之介なのか？驚いたな。まさかバレちゃうなんてね。それどこで知ったのかな？ペットにされてる沢田さんが写真を持ってたんだよ。なるほど、あの男がそんなものを隠し持っていたのか。まあバレちゃ仕方ないか。その通り、僕が佐々木家長男佐々木龍之介だよ。そして君が佐々木龍之介だと思っていたこの男は沢田純だ。そして君が沢田純だと思っていたこの男はネットから適当に拾ってきたただのチンピラだよ。どうしてなんだよ。一体なんでこんなことしたんだよ。まずはじめに、僕がこの世に生きてると知ってるのは僕以外でこの世に4人だけ。4人？君がその1人、あとはあの佐々木家の3人だけだ。は？あの3人は息子のあんたが生きてることを知ってるってことか？ああ、知ってるよ。じゃあなんで？僕はね、いわゆるサイコパスって言われる人間なんだ。それでいて抜群に頭が良かった。世間的には真面目な優等生だが、それはあくまで表の顔。当然だけど、家族はすでに支配していた。なあ母さん、実は父さんが僕の許可なくコンビニで買い物をしてたんだ。外で物を買うときは僕に許可を取らないとダメだと思わない？その通りです。すいませんでした。ああ、やめてよ。別に謝ってもらいたいわけじゃないからさ。ねえ母さん、罰を与えてくれる？母さんがやらないなら僕がやるよ。僕がやればもっとひどいことになるよ。そんな風に仲良くやっていたのに、ある日事件が起きた。事件？あの3人が僕に保険金をかけて殺そうとしたんだよ。
やるしかないのよ。分かってる。あいつが寝てる。今がチャンスだ。これで金が入ったら3人で海外でも行こう。やるぞ。何やってんの？当然あのバカどもに僕を殺されるわけなく失敗に終わった。ただ貧乏臭い生活にも飽き飽きしていたし、保険金っていうアイディアはいいと思ったんだ。僕を殺そうとした罰を受けてもらわないといけなかったし、明暗を思いついたんだ。ひどいなみんな。まさか家族である僕のことを焼き殺そうとするなんて。すいませんでした。謝って済むことじゃないなあ。謝って済むことじゃねえだろ。許してもらいたいならいい方法があるよ。何でもやります。許してください。そうだよな。それじゃあ205に住んでる沢田純を殺しちゃって。保険金だよ、保険金。純くん死んで俺が死んだことにすれば保険金が手に入るだろう。死んで骨だけになっちゃえば誰の死体かなんてわからないでしょ。状況証拠や証言さえ集れれば純くんが僕を殺したことにできるよね。純くんは僕を殺して逃げた逃亡犯になるんだ。彼は一生捕まらないよ。だって死んでるからね。それじゃあ現場にあった骨っていうのは。そうだよ、純くんの骨だ。見事保険金だけは僕の手元に入った。あ、でもあれは驚いたな。純くんの父親だよ。まさか責任を感じてあの家のペットになっちゃうなんて。あれは最高に面白いよね。狂ってる。大塚くんとは仲良くなれると思ったのに残念だよ。おい、おい、くそ、おい、ざけんな、おい。沢田さん。全部聞いてたよ。純は人を殺してなかったんだな。純は、俺の息子はもう死んでいるんだな。純相当機嫌悪い。なんで？あいつかなり危ねえ今2時じゃん。撮影長引いたじゃん、それでめっちゃイライラしてるから。あ、そういうこと？事件だ、事件だってこれ。説明してくれ。俺も納得いったよ。やめろやめろ、お前マジでやめろ。ああ。